はようございます。私が今住んでいる建物を一撃亭と申します。最も古くは一脚亭と呼んでいました。この一脚亭は江戸後期に円覚寺を再興された大有国師清雪禅師がお建てになったものです。もっとも一度関東大震災で倒壊して、今の建物は昭和の初めに建て直したものです。この一撃一脚という名前には由来があります。一番の大元は狂言和尚の逸話であります。東大の禅僧狂言和尚はお若い頃から非常に霊理瞬発、一を問えば十を答える、弁も立つし聡明な方でありました。この方が伊三和尚の下で修行をしていた時に、伊三和尚から一つの問題を出されました。あなたがまだ親から生まれる前の本来の自己とはどのようなものかという問いでした。聡明な狂言和尚のことゆえすぐさま答えを示しますものの、伊三和尚からは否定されてしまいます。何を答えても伊三和尚はそのことごとくを否定して全く許さないのでありました。とうとうさすがの狂言和尚も答えることがなくなって、伊三和尚に答えを求めましたが、伊三和尚は私が答えてあげればそれは私の答えであってあなたのものにはならないと突き放してしまいました。とうとう行き詰まってしまった狂言和尚は、今まで学んで蓄えてきた仏法についてのノートを全部、画鋲は上を満たさず絵に描いた餅では腹は膨れないと言って焼却してしまいました。そこで当時中国で絵中国師と称えられた祖師のお墓の掃除をしようと墓守りになったのでした。毎日毎日ただひたすらお墓の掃除をしていました。掃除をしながらも本来の自己とは何か深く探求していたのでありましょう。ある日のこと、落ち葉を履いて集めて竹やぶに捨てたところ、落ち葉の中に小石が混ざっていたのか、その小石が竹に当たってカチンと音がしました。その音を聞いてたちまち気がつきました。そうだこれだと。そこで遥かに伊三和尚のいらっしゃる方に向かってうやうやしく礼拝をしました。あの時何も教えてくれなかったそのおかげです。もし何か教えてくれていたら今日の喜びはありませんでしたと深く礼拝して感謝したのでした。その時の悟りの心境を漢詩に表しています。その冒頭の一句が一撃処置を坊主、さらに習字を刈らずというのであります。小石が竹に当たってカチンと響いたその音、カチンと聞いた端的、これは学問があるだのないだの性格だの経歴だの何にも関わりはないのです。カチンとなったらそのままカチンと響く、こちらもただカチンなのです。これを純粋な心の働きとでも申しましょうか、命の躍動とでも表現しましょうか、これこそ本来の自己に他ならないのであります。さらに習字を刈らずということは、修行を積んだから聞けたわけではなく、音を聞こうと心構えを十分にして聞けたわけでもないのです。修行をするしないも知識のあるなしも関係なしに、ただカチンと聞いただけなのです。朝比奈曹源老師は、禅というものは難しいといえばいくらでも難しいけれども、老師がここで机をカチンと打たれて、このカチン
と聞いているものは、おそらくあなた方もカチンと聞いているところに、学問のあるなしも、老いも若いも年寄りも男性も女性もないのです。ただカチンと、この何らの意識も分別も加える余地のない心境が分かっていただくと、十方の世界も分かる。カチンはカチンきりですと。これは人は皆仏である白隠禅師座禅和さん 1.5 という本の中で提唱されています。さて、この一撃定には小さな門がございます。一撃一脚という変額があって、その柱には蓮が掲げられていて、円覚寺の解散仏広告誌の漢詩が書かれています。怪しむことなかれ、灯路の多感なを覗かざることを、要す君がここに来たって立つこと、主ゆならんことを、と書かれています。門のあたり道の真ん中に竹の子が出ていますが、この竹の子を取らないでいることを不思議に思わないでほしいと。ここであなたにほんのしばらくでも立ち止まってほしいからなのです、という意味であります。これは善月大師という方の詩が元になっております。竹を養っては灯籠の多感なを覗かず、松を愛しては人を触る枝をとどめ得たり、という句であります。竹を育てて道の真ん中を竹の子を取らないで置いておくし、松を愛しては人の邪魔になるような枝をあえて残しておくということです。別れを惜しむしです。どうか少しでも立ち止まってほしいという思いを表しています。この仏広告誌の詩の場合は、狂言和尚が本当の自分とは 何か求めて、毎日毎日墓掃除をしていて、小石が滝に当たってカチンと響いた。その音を聞いて気がついた。そんな個人の苦労を少しは立ち止まって思ってほしいというお気持ちなのであります。なんとも奥ゆかしい仏広告誌国師の お心が忍ばれます。その言葉を円覚寺の中高の清雪禅師は、この一脚亭の門に書かれたのであります。この門を見るたびに、狂言和尚のこと、解散仏広告誌の思い、大有国師清雪禅師などの祖師方の思いが忍ばれるのでこうあります。門に、この実際に門に書かれましたのは、天龍寺の慶州道林禅師なのでこうございますが、おそらく清雪禅師がお選びになったのだと思います。カチンと音がする。聞こうともしなくてもちゃんと聞こえている。これは盤慶禅師に言わせると、不生の仏心の働きであります。仏心はただいまここに生きて働いているのであります。では今日も姿勢と呼吸を整えましょう。両方の足で床をしっかりと踏みしめて、この大地に支えられていることを感じて、足に力を入れて、よし立ち上がるぞという気持ちで、お尻を5センチから10センチほどスーッと持ち上げていって、ストンと下ろします。息を吸いながらぎゅっと肩を持ち上げ持ち上げていって、吐くと同時にストンと下ろし、もう一度息を吸いながら吸いながら肩をぎゅっと持ち上げ持ち上げ持ち上げていって、吐くと同時にストンと下ろして、最初一息息を強く吐き出します。お腹の底の空気も、胸に抱えている思いや煩いも全部吐き出してしまう気持ちで、一息強く、はぁと吐いて口を閉じます。すると鼻から新しい空気が、新鮮な空気がいっぱい入ってまいります。体の隅々まで新しい空気が行き渡るのを感じながら、
ありがたいな、嬉しいなと、この思わず微笑みがこうこぼれてまいります。そんな気持ちでその後は口を閉じて鼻から息が出たり入ったりする様子を見つめて座りましょう。ありがとうございます。どうぞ今日も良い一日でありますことをお祈りしております。